およそ5万3000人が住む須坂市。明治初期から大正期にかけて製紙業で栄え、現在はその面影のある蔵の町並みと産業遺産を残し、また桜の名所100選に選ばれた我流公園や日本有数の滝米子大瀑布など自然豊かで、リンゴやブドウなど全国に誇る果樹王国でもあります。この地に住んでいる皆さんは地元須坂市をどう思っているのでしょうか。須坂は好きですか、嫌いですか。あ、好きです。はい、大好きですよ。はい、まあ今住んでますかね、好きですよ。10年後も須坂市に住んでいたいですか。10年後も住んでたいと思います。なんか須坂見るところあるじゃないですか。なんかそういうところ好きなんですけど、まあちょっと10年後俺はちょっと違うとこ住みたいなと思いますね。それはちょっと考えます。そこまで考えたことはないですね。住んでもいいですね。はい、住んでよかった須坂市。これからも住み続けたい須坂市を目指し、今須坂市の新たな未来に向けた街づくりが始まりました。須坂市を取り巻く社会状況は日本中、世界中と同様、刻々と変化しています。世界的な金融危機による経済成長の低下、少子高齢化の進行、人口減少社会の本格的な到来、地球規模での環境問題の深刻化など、今、10年前の想定を超えた現状を迎えています。須坂市では現在、平成23年から10年後の将来のあるべき姿とその実現のための政策方針となる第5次須坂市総合計画の策定を行っています。総合計画とはどのような計画なのでしょうか。第5次須坂市総合計画とは、市民と職員が一緒に進める須坂市のまちづくり計画です。将来の目標とその目標を実現するために取り組みの方針を決めます。なぜこのような計画を立てる必要があるのでしょうか。須坂市の10年後を考えたときに、須坂に住む市民の皆さんが住んでよかったと思える須坂市にするため、またこの先10年も須坂市が引き続き発展していけるための方向性を示すことを目的に第5次須坂市総合計画を作ります。現在須坂市が実施しているまちづくりは10年前に策定した第4次総合計画に基づくもので、住んでよかった須坂市、持続発展可能な須坂市の実現を目標に、安心安全元気交流の3つをキーワードに、さまざまな事業の取り組みを進めてきました。須坂市ではこの総合計画を職員だけでなく市民にとってのまちづくりの指針にしたいと考え、市民自らが総合計画に参加するイーナ人会議を設置し、意見を取り入れ計画に反映してきました。市内の女性団体を中心にリサイクルをテーマにして様々な環境活動を行っているエコサポート須坂、須坂市の蔵の町並みをキャンパスにしたフィールドワーク蔵の町並みキャンパス、小学生が農業体験を通じて自然や食べ物の大切さを学ぶ信州須坂農業小学校豊岡校、この他にもホタルが住める川の手入れや愛着の持てる公園づくりのため地域住民による公園管理などの身近な取り組みは市民自らの提案によって実現したものです。8月26日第5次総合計画の策定に広く市民の意見を反映していこうと、
第4次計画に引き続き飯名人会議が発足しました。公募市民や市内で活動する団体や個人、市職員など150人が参加し、地域医療、健康、競争、産業、まちづくり、子育て、教育、行政経営の6つの分科会に分かれ、議題テーマごとに提案や話し合いを行っていきます。須坂市の子どもたちが健全に育っている環境というのがすごく興味がありまして、何か参考に、自分の子育てにも参考になればとか、やはり須坂市全体が良い環境ができればいいと思って参加しました。自分たちでより良い町づくりに、少しでも手助けできればなと。私今農業に携わってるんで、その農業の観点から見た、町づくりっていうことをですね、少しずつ意見として伝えていきたいなというふうに思っております。押さえたんだけど、ずっとボタン押しの方がボタン押しあるわけだ。だからそこのとこを整備して、まちづくり分科会の第1回目のこの日は、景観形成と土地利用の在り方を議題テーマに、2グループに分かれて話し合いが進められ、それぞれテーマについて現状、課題、問題点、提案などを一人一人が具体的な例を挙げ、付箋に記入し、模造紙に貼っていきました。私駅にいるんですけれども、お客さんにどこ行けば蔵の、町がありますかって言われたら困るんですよ。案内のしようがないんですよ。だからこのアピールのために、その建物の集合ができないものかと。その時その時にいろいろな作物があるので、多分1年間、極端に言えば1年間通じて、そういう観光農園みたいなのができるだろうという、そういうものをうまく取り入れたやり方をしたらどうかなと思います。利用されていない土地の払い下げや活用、坂や川、農地など須坂市の特徴を生かしたまちづくり、普段の生活の中でそれぞれの立場から感じている意見が次々に挙げられます。お父さんの育児の機会、いや育児を勉強する機会をぜひ取り入れてほしいかなと。お父さんに初めてなって、そこからどう子育てをしていっていいかわからないお父さんがきっと多いかなって思うんですが、子育て教育分科会では、家庭と地域の教育力向上を図るために子育て支援がテーマです。分科会ではこれからさらに話し合いが行われ、問題点や課題をどのように改善または実現していくか、具体的な取り組み内容を決め、12月をめどに取りまとめた意見を市長への提言書として提出します。飯名人会議のほかには、市民へのまちづくりに関する意識調査や市民との意見交換会など、できる限り多くの市民の意見や思いを聞き、計画に反映していきたいと考えています。